皆さんお久しぶりです。エイミーです。ウです。昨日の新プロジェクトルーム502の発表、突然すぎてとてもびっくりしたかと思います。ファーフロンパーフェクトが活休してから早3年経ってしまいました。はいはい。で、まあその間にね、その3年の間でメンバー集まって5人になって、もう一回こう出発をしようといろいろ準備をしていた時期もあったんですけども、合わなかった部分があったりとか、それこそまあコロナが起きたりして、脱退の脱退の脱退が続いて、気づいたらエイミーとクーちゃん2人ぼっちになってました。イエイ。みんなのそばにいたくて音楽をやってます。たまたま私がすごく何かに救いを求めてた時に助けてくれたのがバンドがやってた音楽だったから、自分も音楽で人を救いたいと思った時にバンドじゃなきゃダメだと思ってバンドを始めたのがきっかけであって、そこからいろんな経験を経てバンドマンになったわけなんですけども、正直人を救うのはバンドだけではないと心から思っていて、なので今自分にできる音楽、自分たちが世に出していけるもので人を救いたいと思って形を変えて帰ってきました。形を変えて帰ってきたわけなんですけども、じゃあファーフロンパーフェクトどうなっちゃうのと思っているみんなに教えてやろう。別に私はファーフロンパーフェクトやめません。クーちゃんもファーフロンパーフェクトはやめません。私たちがやめちゃったら私たちはファーフロンパーフェクトじゃなくなっちゃうし、今動かすタイミングじゃないなって感じているから、そっとしておいているっていう感じです。同じ志を持ったメンバーとか仲間がまた集まってきてまたやろうってあった時に、またファーフロンパーフェクトとしてステージに立つ日が来るとは思うのですが、それは今ではありませんので、皆さん悲しまないでください。フェム502、今までと結構違う雰囲気の音楽なんですけども、バンドじゃないロックじゃないじゃんと思ったそこの君、ロックはきっと精神と生き様なので、ルーム502としてこれからも私たちはロックし続けるので、ルーム502をこれからよろしくお願いします。よろしくお願いします。